僕は誰に言うの、スキマスイッチ、そうです、スキマスイッチの奏ですね。僕がカラオケでいつも歌ってます。誰得の情報だって。次はやりましょう、はい。次もゆうたさんがいつも歌ってるやつじゃないですか。そうですね、ゆうたさんがいつもカラオケで歌っている。歌いすぎてもちょっとなんか思いっきりかなってなっちゃったんですけど、ちょっと前にやったドラマですね、アンナチュラルというドラマの主題歌、米津玄師さんのレモンですね、歌わせていただきます。夢ならばどれほど良かったでしょう。未だにあなたのことを夢に見る。忘れたものを取りに帰るより、古びた思い出の誇りを払う。戻らない幸せが隠してた暗い過去も、あなたがいなきゃ永遠に暗いまま、きっともうこれ以上傷つくことなどありはしないとわかっている。あの日の悲しみさえ、あの日の苦しみさえ、その全てを愛してた。私の知らない横顔で、どこかであなたが今私と同じような涙に暮れ、寂しさの中にいるなら、私のことなどどうか忘れてください。そんなこと心から願うほどに、今でもあなたは私の光。Now
は私の光。